はい、どうも皆さんこんにちは。監督ラボの監督です。本日なんですけども、ガトキン行ってきます。でも監督ですね、プール、リゾート、海など多分15年、いやもしかしたら20年ぶり行くことになります。なぜか拍手。はい、というわけでですね、もちろん水着を持っておりません。というわけでこちら、はい、こちらでございます。こんな感じですでに履いております。もう水着を着たままガトキンに行こうと思います。で、今回監督が買った水着はですね、なんだっけ、ガード、シュガーガード、ガードラッシュ、ラッシュパンチ、ガード、ラッシュガード、ラッシュガード、そう、ラッシュガードです。主に海に行く際に体を守るために着る全身のですねものです。で、まあね、海パン1枚でもいいんですけども、まあどうせだったらというわけでですね、いろいろ調べたところ、2時間ぐらいもこだわりにこだわった末で決めました。ちなみに監督泳ぎません。はい、楽しめるのかどうか全く分かりませんけども、そしてですね、野外のめちゃくちゃでかいプールがあるというわけで、こちら買ってきました。絶対焼かないというこの熱いね文句にね、汗、水、海、スポーツにもスーパーウォータープルーフというわけで、多分これ1000円はしないけども、何の変哲もないです。クリームなんですけども、十分な量を肌にムラなくなじませます。どんな感じなんだろうな。一回振るか、液体かジェルか全く分かんないぞ。うー、なんだこれ、黄色いぞ。こいつをこれ顔塗っていいんだよね。スーパーウォータープルーフ、顔、体用、オッケー。ラッシュガードはね、ここまでねあるんで、まあ、塗る必要性はないんですけども、全ガードできるというわけでございます。こんな感じで、あとまあ首らへん、この辺大事。普段塗らないから分かんないけど、匂いはちょっと臭いかな。さっき手洗ったんですけども、こんな感じなのか。すげえ、めっちゃ水弾いてる。めっちゃプール日和、めっちゃプール日和だ。多分ここだと思うところにいるんですけど、どこだ。え、射的の裏っすよね。おはようございます。え、来た、こっちか、行くの。はい、どうぞ。今度もらいます。2人来たことあります？あのね、僕はすごい過去に行きましたよ。初めて、初めて。毎年、私こうテルメってラグビー時代来たことある。そうなんですはい、というわけで、どんだけ笑顔だよというわけでですね、こちら120メートルと長いのでアフレコあります。今回ガトキンに入場してみて、もしかしたら自分昔テルメ時代に親に連れられてきたことがあるような気がしてきました。何を隠そう、監督ですね、物覚えが壊滅的に悪いです。とりあえずこのガトキンでこの動画を撮ったことで、数年間はガトキンに行ったぞという記憶が刻まれたかと思います。この、滑り台なんですけども、
体の角度によってはイージーモードからハードモードになります。でこの後5回はみんなで乗りました。はい、もうこの辺は無ですね。はい、というわけで1回目はですね普通に着地したんですけども、2回目3回目は鼻に水が入りまくって苦しかったです。というわけでガトーキングダム、略してガトキン、初めて行ってきました。動画いかがだったでしょうか。監督自身海が舞台のアニメなどを見てから水族館やアクアリウム、海の生物の神秘さに感銘を受けて、ま、いつかねダイビングしたいなっていう感じです。どの口が言ってんだって思うんですけども、ま、実際に水に触れてみてやっぱ慣れないこの浮遊感結構怖くて、ま、絶対ないんですけども足を滑らせて溺れるんじゃないかって内心ヒヤヒヤしてました。とりあえずまたこういう機会があったら、まあ撮影してるんでじゃなくて、まあ、率先して遊びに加わろうと思います。あのボール遊びはね普通に楽しかったです。まああとね、プールで着水の練習しようかな、浮く練習しようかなと思いました。あのタコボールに体を預けてプカプカ浮かぶあの浮遊力っていうのはなんか新感覚で結構楽しめました。というわけでまた次の動画で会いましょう。